2つ目こちらです。じゃん、ご飯どうするの。はい、ということでここからちょっとずつプロフィールの紹介も入ってくるかと思うんですけれども、はい、なるほど。もともとは栄養士の学校を出て、はい、管理栄養士の資格を取って、はい、まあ、16年あの病院で管理栄養士として勤めてきたわけですね、はいはい、でその間にこういろんなその他の自分の趣味というか、そうなんです、表現活動というものに目覚めてしまいまして、はい、まあ、あの食いぶちというかね、経済的には栄養士という仕事でこう、うん、お金を得るんですけれども、はい、その他にこうフラメンコを始めて、フラメンコ、なぜか21歳の時に始めたんですよ。でも、まあ、えらいお金かかるんですね。1回、ね、そうなんです、うん、発表会に出て30万とかなくなってしまうので、そんな、そんな数字ですか、知らなかった。年間にその1回春先の発表会出て、秋に講演、そのお教室の講演に出ると、はい、60万ぐらいボーンって飛んでいくんですよ。私年収200万ぐらい、200万あるかどうかの生活どうやってたのかなって思うんですけれども、まあ、やりくり上手だったんです ね自分の頃からやりくり上手だったのかもしれない。でそれでフラメンコを始めて、はい、でも踊りやってるだけでやっぱ喋りたくなったんですね、うん、でそれで演劇にも実はちっちゃい時から興味があって、はい、で22歳の時に演劇を始めました、うん、でもフラメンコも楽しくて、うん、実はずっと続けてたんですよ、うん、フラメンコと演劇と、でもそれはお互い相乗効果があったので、あのダンスはね姿勢が良くなるし、今やめちゃったらなんかこんななっちゃいましたけど、劇団は入ってたんですか。入ってましたね、あの芝居の弁当箱っていうところに。老舗です。そうなんです、弁当箱出身の方たくさんいらっしゃいますからね。そうなんですよ、たくさんね、自分で劇団作ってる人たちもたくさんいますね、役者さんも今もされてるんですよ。今も年に1回は舞台には上がっているので、一応、すごいたまに女優って言ってます、素晴らしいね。で、これね、ご飯どうするんですよね。ご飯どうする、そう、ご飯どうするの、はい、これでした、これでした、これ、はい、で、その、まあ、なんやかんやってフラメンコやって芝居やって、うん、あのいろいろ、あ、まあ、弁当箱やめて、まあ、それでもずっとお芝居やってる時にコンカリーニョに出会ったんですね、うん、あの西区の劇場です。西区の劇場、はい、コンカリーニョで出会って、コンカリーニョのプロデュース公演に出始めたんですよ、うん、で、コンカリーニョのプロデュース公演をで、お役者をあの中心にやっていて、でその時にコンカリーニョがクローズ1回クローズして、うんうん、次に再生するための準備期間の時に、はい、シュートザワークスという1ヶ月半のイベントがあったんですね、はい、どういうものですか。これはもう3日に1回ぐらい、まあ、ダンスとか舞踏とか演劇とかライブとか、まあ、とにかくそれまでコンカリーニョを使ってくれたアーティストさんたちを呼んで、まあ、ギャランティーなしなんですよね、その時は、うん、これも再建に向けてみんなでこう金貯めようよって1ヶ月半でギュッとね、そうなんです、コンカリーニョを宣伝しようよっていう、はい、あのそういう目的でやったものなので、はい、皆さんに賛同をこう得てもらって そ、うん、その代わり実験的なもう試みはたくさんやってもらってるんですよね、うんうんうん、他ではできないけれども何かとコラボしてやってみるだとか、はい、そういう意味では、うん、あの時しか見れなかったものっていうのが実はあって、非常に贅沢な1ヶ月半を私もこう一緒に本番を 見させてもらってたんですけれども、はい、まあ、ここまで話が長くなりましたがその1ヶ月半、うん、皆さんギャランティーなしで、あとボランティアスタッフもたくさん来てたんですよね、あの、うん、関わらなくちゃ舞台一個一個、うん、何して3日に1本作っていくわけですから、仕込みして、バラシして、仕込みしてバラシしての打ち上げして、打ち上げしてですからそれの繰り返しです、そうですそうです。だからもうボランティアスタッフの延べ人数でも相当になったんですけれども、うん、その人たちも、まあ、全くギャランティーなしだし、うん、交通費さえ出ない、まあ、うん、あのテクニカルスタッフも、まあ、何もギャランティーなしで、気持ち一つでみんなこう、はい、集まっていた、はい、でそれでふと私ちょうどたまたまその時大学行っていて、うん、大学の3年生 の、 あの春休みで暇だったんですね、うん、はい、でポロリと顔を出してあのいろいろその企画内容概要を聞いてるうちに、まあ、お金はがもともとない中で始めて、うん、どちらかというと資金を集めたいぐらいね、チケット料金 で、うん、ですからギャランティーに走らない分、はい、チケット料金をコンカリーニョでこう資金にしたいということだったので、うんうん、はい、非常にこう予算的にはね、厳しかった、でもついつい、あら、ご飯どうするのと、みんな集まってね、ボランティアでこれだけ来てるのにご飯どうするの、スタッフのご飯どうするの、はい、ついついちょっと一言言いました、アーティストさんの、まあ、
ゲストですよね。出演者さんたちのご飯どうするのと、うん、なんでご飯を気にするかというと、まあ、それまでもケータリングなりなんなり、うん、ちょこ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 コンカリーニョに関わってからご飯のことは私が、まあ、やってたりとかする機会があったんですよね、はい、で私自称コンカリーニョのご飯係、ご飯係管理栄養士さんだったもんだからなんとなくいつもみんなの食べるもの心配しててなんかこう気にするって、気になるという ね結果こうご飯係みたいな自称なんですけどね、うん、いやいや、でそれでついついご飯どうするのとその企画 の中心になってる制作の、はい、女の子に言ったら、うん、いや多分プロデューサーの高橋さんが自腹切るんじゃないだろうかっていう一言を聞いて黙ってられなかったんですね。うそういうもんじゃないだろうと、はい、なんとかみんなでしようよっていう。そうですそうです、はい、でそれでなんとかまあちょっと予算つけていただいもらったんですよ、うん、はい、なんとか捻出してもらって、ただそれが1ヶ月半、はい、1日20食、20食、はい、7万円分かりますかこの数字計算できましたあのってねえ、もう絶対まあ無理な数字なんだけれども、それでも7万円7万円現金があるんだったらついちゃったから、うん、やる、じゃあやるわと、やるわと、はい、男気を見せました、はい、やるって言っちゃったやるって言っちゃったから、うん、でもまあそのやるって言った段階で、はい、わーって言ってくれたんですよね、うん、その時の、うん、わーご飯だと、うん、でそこからの私はまずあの家で眠ってる乾物を皆さんよこしなさいと、はい、号令を切り干し大根とかひじきとかわかめとかそういうの持っといてと、賞味期限切れてていいからと、食べてないツナ缶とか、ね、ツナ缶とかあの差し入れ大歓迎そうです、でもお菓子はいらないよ、お菓子差し入れも菓子なんていらない、うん、その腹の足しになるからキャベツとか玉ねぎ持ってきてくれた人もいました、気の利く人はね、なるほどなるほど、はい、どうせ持ってくるんだろう、はい、じゃがいも人参、あいいねいいね、シチューにしようかとかカレーにしようかという感じで、あとは、はい、あのお米をなんたって30キロ持ってきてくれた、持ってきてくれた子もいたんですそれが一番大きかったですね、本当だ本当だ、でそれで、うん、こうメニューをとにかく朝ガーッと6時ぐらいに起きて仕込みをして買い物行くんですね、うん、まあ、11時にお届けだったので毎日、うん、で買い物して仕込みをして作って持って行って、まあ、車持ってるので車で持って行って、うん、でそこで食べさせて、次夜のちょっと準備を、夜晩ご飯の準備をして、で本番見て、はい、で打ち上げ行って、でもあの車なのでもうビール飲まず毎日3000円ぐらい払ってみたいな、でそれであのその時学生だったから本当金なかったんですけどね、でどうやってたんだろうね、どうやってたんでしょうね、でもねすごく楽しかったんです、楽しかったんです、楽しかった、これですね、はい、一番のエネルギーは、うん、もういまだにどうしてもそのいろんな話してもここに戻っちゃうんです、里脇さんはね、それがすごい楽しかったらしいんです、楽しかった、やっぱりその仕事としてもね、病院でこうまあ、管理栄養士として、あの食事の提供はしてたわけだけれども、劇団に関わるみんなが若い人がわーっあっという間に作ってもわーってみんな平らげてくれる、またちょっと違ったかもしれない、ね、違う、まあ、喜びですね、本当にね、とにかく楽しかったっていうのが一番やみつきになる原因というか原動力になったかもしれない、うん、本当にお話を聞いてるとみんなで、一緒にご飯を食べる、うん、ご飯ってなんかこれ以上のホスピタリティがあるかしらと思うの、うんうん、やっぱりみんなの本当に活力になるし、うん、原動力になるし、ね、直接エネルギーね、音楽もねすごく素敵だったり、ね、うん、何か素敵な美しいものを見るっていうのも豊かになるんですけれども、はい、うんうん、エネルギーにはない、いや本当ね、まあ、直接エネルギーにするのは食べ物でしかね、ないですからね、みんながわーって喜んで食べてくれる、それが本当に楽しかったっていうところが本当に今の里脇さんの一番の原点、はい、なのかなっていうふうに思います。さあ、そんなわけで今こちら越山計画のカフェを、担当されている里脇さん、里脇さん、佐藤さん越山計画を担当されている佐藤さんなんですけれども、じゃあのこれからっていうところもね、はい、はい、伺っていきたいなと思います。3つ目のキーワードこちらです、じゃん、